散々な夢に目を覚ます。日差しの強い朝、お気に入りの曲聴きながら、洗いたてのシャツ腕を通す。夕べのあいつ疲れた声だった。刺激が欲しい、今を壊したい、落ちぶらないで。きらめく時に囚われ夢中でいたい。後悔する素敵じゃない、一人じゃないし。溢れ出す涙が美しければ、人はまだ終わらぬ旅に時を吸い寄せるから。今日の試合とはまあ、ちょっと俺の中でやっぱ大事な家族とか友達が来てたから。あの来てたんだ、ごめん。あのその名前の大事な試合だって知らないでさ、まあ、いっぱい気持ち込めないといけないなっていうのと、まあいいところを見せたかったかなっていうのがあったので、まあでも気持ちを込めて入れられたかなって感じかな。そんな感じしますね。以上。まあ、いいよ、それでもいいよ。はい、いつもご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価、あとは通知のベルマークの方をオンにしていただいて、コメント、ランジャーお待ちしております。バイバイ。